おお。おお。ズッコンかい。マンボ来ないか。はい。回ってるわ。おお。腹使えるね。腹当たるわ。亀の子状態。腹当た、もう、お、いい感じだ。出ました。デンジャラス。ここが最後の最後だから。これタイヤが。俺も自信ないなこれ。ね。惜しいんだけどな。ほとんど登ったんだけど。後の方で行きますよ。どっちのラインの方が。やっぱり左の方がいいんじゃないか。左に行ってたやつ。うん、石があるのはあそこに。どっちで行ったの？左？本当？泥ピシャーって。お。じゃあやめた方がいいわ。橋で代わりにやってやるでしょ。もう一回。うわうまい。バスうまいな、やっぱり。バランスがいいな。上がれないなこれ。グリップしないもんね。
やっぱり気合だね。おお、いた。こっちからかい。食堂のカメラいい。見た方がいいか。回ってるから。はい。厳しいなこれ。おお。出したついでに貸して。出したついでに貸して。カメラのレンズついてくれ。何？どこで出るの？影さんはあれかい？あそこ入ってく？いつもあかんこはまっすぐ行っちゃう？まっすぐ行って細帰ろう。もう疲れたから。わかった。もうヘロヘロなんでしょ。ヘロヘロ。なんでさ、うん。給油してさ、そうだね。ちょっと。セコマとバスセンターでさ、一服してね。休もうね。そうだね。うん。はい。お疲れさん。バイバイ。またね。いってらっしゃい。元気でね。また来いよ。今度来るときは女連れてこいよ。熟女ね。今のもう一回大きい声で言ってほしいんだけど。熟女熟熟。行きますか。雨でも別に問題ない。最初からないです。エロ親でなんか。